バンドにお金が回ってないから。ドアが閉まります。ご注意ください。しかも結構さ、マイナーなんだよ、その人気があんまりないかな。人気あるけど全然あるけど、その好き嫌い結構分かれそうなバンドなんで。絶対ないね。アキナちゃんの友達は修学旅行しててライブ撮ったのって。そしたらなんかその子は後悔してないらしいけど、でも一番後悔したのは3日間あるじゃん、1日だけライブじゃん、ライブのために休んでじゃん、あと普通の学校で勉強。マジで。そうか、それが嫌だって楽しくて。でも絶対参考もあるじゃん。それでもこっちじゃなくて常識とか言ってもらって。でもお金でもそしたらね、そうなんだよ。とりあえずでも修学旅行取るけどね。ライブは諦めるし、来年も。いや、南越谷、南越谷です。たまたま自分が大好きなバンドかもしれない。かっこいいって思ったね。ちょっと困ってちゃったから、でも待って変わったの。ショートお前さん。あったもん。珍しいって言ってみたら、ショーみたいな。そういうの人生で一番の方が。
Thank you.